はい、酒好きな元新潟人の飲酒動画です。今回は、第3のビール、金麦サントリー金麦の、濃いめのひととき、限定醸造、リッチモルト 1.3 倍、アルコール度数 6%。 これは初めて新しい新商品かな。まあ、限定醸造だけど。原材料が発泡酒、かっこ麦芽と、ホップと糖類とスピリッツ、かっこ小麦と炭酸ガス。です。まあ、金麦普通に美味しいからな。まあ、多分美味しいでしょ、これも。それは缶ビール。ああ、うまいんだけど、やっぱ若干甘みがあるな。糖類が入ってるからか甘みがあるな。関係ないけど、今日はブラックフライデーらしいですね。初めて聞いたけど、ブラックフライデーって、なんだと思ってて、いろいろさ、なんかブラックフライデーがどうのこうのってみんな言ってたから、ニュースとかでやってたんで、どういうこっちゃと思ったら、ググったところによると、11月の第4木曜日の翌日に当たる日らしいです。商売店などで大規模な安売りが実施されると。アメリカではの話ね。まあ、今日はあそこ行きましたね。島村に行って靴下。俺冷え性なんで、靴下のなんか、あったかい靴下みたいな、買ってきたんですけど。まあ、まあ安かったんで。アメリカ合衆国では、感謝祭。過去11月の第4木曜日の翌日は、正式の休暇日ではないが、休暇になることが多く、ブラックフライデー当日は、感謝祭プレゼントの売れ残り一掃セールの日にもなっている。買い物客が殺到して、商売店が繁盛することで知られ、特にアメリカの商売業界では、1年で最も売り上げを見込める日とされている。はあ、マジで聞いたことねえんだけど。そうだったんだ。また年末商戦の幕開けを告げるイベントでもある。なるほどね。日本語では、黒字の金曜日とも訳される。黒字の金曜日。ああ、そういうことか。ああ、なるほどね。いわゆる儲かるから黒字ってことなんでしょうね。日本でも、11月は年末商戦を控えて売り上げが伸び悩むため、消費喚起を狙ってブラックフライデーのセールが開催されることになった。はあ、2016年には、野島やイオングループが初めて本格的なブラックフライデーのセールを開催した。なるほどね。これ知らなかったっすね。へえ、一番、最も売り上げが見込める日だって。へえ。まあ大体あれですね。クリスマスの1ヶ月前の11月24日。クリスマスイブの1ヶ月前ですね。なんか、イメージ的にクリスマスの方がなんか、
いっぱいね、売れそうなもんですけどね。まあ、それはただ、多分、まあ日本だからなんでしょうね。まあブラックフライデーっていうのは、結局のところ、アメリカの、まあものでしょ。そういう習慣みたいなね。なるほど、なるほど。金麦。ずーっとなんかおかしいと思ってるんだけど、この金麦の、とかじゃない、金麦以外でもあるけど、この原材料のところにさ、括弧、麦芽とホップと糖類って書いてあるけど、この糖類っていうのがこれ、なんていうかな。わざと糖類を孵化してるのか、もしくは、いや、わざとじゃなくて、仕方ないんですよっていう感じで孵化されてるのがようわからへん。まあ、よくわかりませんね。うん。金麦のこだわりでもある、リッチモルトを 1.3 倍使用し、限定醸造ならではの深いコクを実現しました。さらに、ミュンヒナーバグガが織りなすまろやかな味わいも特徴です。うん。金麦と対をなすのは、麦とホップでしょうか。麦とホップの原材料名をちょっと見てみましょうか。だいたい原材料名載ってねえんだよな、だいたい。それが腹が立つ。ああ。あ、麦とホップはあれだわ。使われてない。糖類入ってないわ。原材料に発泡酒、括弧、麦芽とホップと大麦とスピリッツ、括弧、大麦って書いてあるね。やっぱ糖類はあれだな。こっちはやっぱ入ってないな。ああ。やっぱわざと添加してんのかね。わざとこの糖類を添加してるんでしょうかね。個人的にこの糖類が、第3のビールとか、糖類入ってるやつ多いから、なんかまずいんだよ、この甘さが。うん、なんか甘いんだよな。ほんのりなんか甘いんですよ。それが気に食わないんだよね。それが気に食わないんですけど。まあ、多分、わざと添加してる臭いな、これな。わざと添加してる臭いね。札幌の麦とホップは、あれだな、すぐ原材料名とか出てきたけど、大半の、会社って、その原材料名とか表記されないんだもんな、このサイトで。サイトで見てもさ、原材料名書かれてねえんだよな。これなんとかしてくれよ。とりあえずサントリーは全く書かれてないですね、うん。この、いわゆるこの缶を実際に買ってみないと、この原材料名っていうのが、ここに載ってるやつね。これどこに載ってんのかな、サントリーは。まあ、さっぱりわかんない。これがムカつくんだよな。乗っけとけよって。これだからサントリーは困るんだよ。これだからサントリーはよ。
あ、やっと出てきたよ。お？ああ。あ、やっぱ金麦の、この1.3倍のやつじゃなくて、普通の金麦にもやっぱ糖類入ってますね。やっぱ麦とホップのうまいよ、これ。やっぱ第3のビールだと安定するのはやっぱな。麦とホップだろ、これ。うん、所詮あれさ、サントリーはダメだ。サントリーは所詮だよ。所詮その程度が的なね。まあ、コクはそこそこある。はあるんだけど、この甘さが全てをぶち壊してるね。ビールでなんで甘いんだよって。ビールなのになんで甘いんだよって。苦いのが普通だろって。微妙に甘いんだよ、これ。それが腹が立つね。一体何を狙ってんのかよくわかる。どこの層を狙いたいのかよくわかる。これダメだ。これは、美味しくない。4332です。ご視聴ありがとうございました。